ということで、皆様こんにちは、カズヤと申します。では続きをやっていきたいと思います。まあ、とりあえずなんかね、めちゃくちゃ死体があるんだけど、これを返事がない、ただの屍のようだ多分これはね、めちゃくちゃ強いなんかボス的なものが出てくるんじゃないかなって予想しております。何もない、屍のようだ。電源が落ちて扉が開かない、そういうこと多すぎー。どうなってんのシステム、本当に。どうすんの、閉じ込められたら。一部の電力が復旧しました。なんだなんだお前、嘘でしょ。こっから全ての肉体があの強い兵隊になってしまうというのか。あ、失礼しました待って、嘘でしょ。待って、ってことは、ってことはだな、ってことは対衝撃じゃなくて、防弾にした方がいいかもしれないね。こいつら撃ってくるでしょ。ほら撃ってくる、いっぱいいんじゃん、これすぐ死ぬかな嘘でしょ、今からこいつら全員あんな強いやつになるの。バカでしょ、バカでしょ、ねえバカだよね、バカだと言って難易度バカでしょ。待って、レッドハブ欲しいな、レッドハブ。いや、回復もっと買っとくべきだったかもしれないな。はい、ロック解除しました。何もない、何もない、さよなら。入ってこないでよ、痛いよ。待って、ちょ待てよ。待って、死にそうや。死にそうや、わし。死にそうや、わし。わし、死んじまうわ。ほら、わし、死んじまっただ。なるよ。あ、何ゲットしたか忘れた。久々にこれやってしまった。これかな、オレンジカードキー、ブラックカードキーなのかな。シルバーカードキーも持ってるな。なんだ、痛い。やめてよ。死ぬよ。一回帰らせて。セーブさせて。いてえよ、ちょ待って、ハーブ使おう、危ない、見ないよ。強すぎるよ、今からこいつら全員こんな感じなの。一回セーブしたいな。あ、これだ、シルバーカードキーを使いますか。使います。ボスかな、また。うわ、めっちゃいいんじゃん、めっちゃいるじゃん。痛いよ、やめてよ、やめてよ。今防弾だから衝撃には耐えらんないんだ。こっちは上先行ってみるか。何があるんだ、鍵がかかっている植物園。なんで植物園が研究所にあんの。そこを問いただしたいけど。にゃん、おいやめてよ、いじめないでよ、そんな寄ってたかってさ。ボスでそう、なんとなくだよ、ボスでそう、広さ的にボスが来そう。植物園の鍵だ。なんか入ってきたよ大事なことなので何回か言いましたけど、現在レベル2において深刻な電力障害が、そういうの多すぎ。研究所のシステム的にどうなのそれは。ってなんか入ってきたよね、音聞いたよ。うわ、いっぱいいるじゃん。やめて、無視、こんなやつら無視だ。ちょっと待って、いや無理だな、倒せないだろこれ、倒せなそう。こっち行ける、植物園の鍵で。もうどうしよう、セーブするか。一応セーブして、ま、戻るね。よし、戻ってきた。行きましょうか、植物園。なんだ？なんだこれは？建物の中に外があるぞ。この区画はドームになっているんだ。ほら、そこの花壇を見てみなよ。この花がどうかしたの？全部グリーンハーブだったらいいのに。それが幻覚を起こす植物。ハイト教はマンドレイクと呼んでいた。マンドレイク。その粉末を吸った人間には特殊な電波を送ることで幻覚を見せることができるらしい。なり電波って。今は大丈夫なのか？反逆に気づいた時点で通信衛星もろもろの、電波中継を切ってやった。今は電波を送るどころか、施設の、最奥からドラえもんを外に出すこともできない状態のはずだ。ハロー君みたいなのを差し向けてきたのはその報復だろう。なるほどね。それで次はどこに行けばいいんだ？まずは背徳教を抑えよう。この区画の中心に向かってくれ。そこが彼の機密エリアになっているはずだ。うん。待て。僕の仲間と合流するのが先だ。それなら、なおさら背徳教を抑えて施設の、権力、拳握るをするのが先だ。身動きが取れなくなった腹いせに、背徳教は生物兵器を送り込んできているんだぞ。わかった。
このドームの区画の中心だな。いや、にゃんにゃんにゃんのシナパカコッパウ。なんでだよ、今まで話してたじゃん。なんで話し終わったら来てくれたの。空気読めるハンターだな。こいつらは無視。でもなんかあるかもしれないから探索したい。チクチクザコどもね、低くいただこちのもんだな。なんかないかな。入ってきたね、入ってきようね、来るよね、知ってた。わあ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 、危ないよ。近くで、近くで、近くで、近くでよ。待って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 、なんもないじゃん、なんもないじゃん、思ったよりなんもない、なんもないよ。どこどこどこ、ちょっと待って、どうすりゃいいの、俺どうすりゃいいの、どうしてよ、そこどうしてよ、そこどうしてよ、そこどうしてほしいだけ僕ね。え、何も危害加えるつもりないのね。見てこのじゅんな目を見て。めっちゃ食らっちゃったんだけど、めちゃ食らっちゃったんだけどね、めちゃ食らっちゃったんだけどね。ちょっと待って、アイテムないことを確認した後リセットしようか。にゃー、アイテムないことを確認したらリセット。ちょ、俺危害加えるつもりないじゃん、見てよ見てよ、何もするつもりないでしょ、この目を見てよ。ちょっと待ってよ、やめてよやめてよ。もうリセットするよ、俺リセットするからね。にゃー、とりあえずお金が欲しいんだな。お金が欲しいからあいつら倒したいけど、どうしようかな。ピンポイントショットでショットガンでまとめて殺せるかな。あー、ミスった。ちょ待って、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 お金欲しいだけ。僕お金欲しいだけ。僕お金欲しいだけ。お金。よし。よし。お前らいるかい。待って待って、ハンターもいる。なんでお前ら争わないの。なんで生きてる人間だけに手を出すの。やめてよ。こっちは何もない。なんかある。壊れてる武器があれば壊れてそうだ。こいつらいる状況で武器なんか使えるわけないじゃん。なんで当たんないの、いけでしょ、当たってもいいじゃん、引っ掛けて。いてーよー、いていていて、こいつはマジでうぜ、こいつはマジうぜ、マジうぜ。待って、体力なくなるマジで。よし、なんだやって、勝ったこいつ。よし、マジかこいつら、硬すぎるでしょ。ちょっと待って、こっから壊す、こっからハンドガンで壊そう。ちょっと危険すぎる、こいつら相手するの。オッケー、なんだ、デイライト、な、また出たお前。デイライトって何、デイライト、どこだ、デイライト、デイライト、対 T ウイルス用の特効薬。何それ、特効薬、何かに使う時があるのかな。取っといて正解だったかな。こいつにクラッと真っ二つ、真っ二つになっちゃう。ほら、ちょっと、ちょ待ち。よし、オッケーオッケー。うわ、こいつらな、にゃーお。待て待て、ハーブ使おう。落ち着いてハーブを使おう。で、こいつら、倒さなくていいか。行こう行こう。できるだけ敵を無視。うわ、ちょ待った。ちょ待って。強いよ。難易度高すぎ。グレネードランチャー持ってるし。ちょ、危ない。待ってよ。鍵かかってる。薬品保管庫。敵多すぎだよ。難易度高すぎてさ、これクリアできる人マジで少ないと思うんだけど。いって、どこ行きゃいいんだろう。敵多すぎてね、ちょっと探索ができない。行けるとこ多いな。うわ、マジか。あいつ捕まれたら一瞬で死んじゃうんだもん。待って待って、あいつどうやって倒せばいいっけ。あれだあれだ、ね、炎だ、炎が弱いんだよ。持ってなーい。持ってなーい。おっと危ねえ。とりあえず行こう。なんかあった、こっち。デイライトだ。奥にもなんかありそうだけど、とりあえずいいか。デイライトめっちゃ手に入るね。なんか来てるし、なんか聞いとるし。ちょっとやめて。バカバカバカ、アンポンタン、やめてくれ。もうちょっと危ねえよ。やめてくれよ、やめてー、やめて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 。一旦セーブしたいな。一旦セーブしに戻りた。セーブ場所の音。P90 だ。マシンガン。いっぱい手に入るね。またデイライトだ。デイライト何に使うんだろう。よくわかんないけど。全然効かへんやん。お、なんか来たぞ。でも静かちゃんって死ななかったっけ。静かちゃん、のび太さん、どうしてここに。
あ、そうか、ドラえもんの幻覚か。幻覚だなんてひどいわ。私は本物よ。だけど、君は僕の目の前で。わからないの。頭がぼーっとしていて、なんでここにいるのか。うわ、これ静香ちゃんも変化するんじゃないの。何？綺麗なお花畑。私たちきっと天国にいるんだわ。しっかりしてくれ、静香ちゃん。僕は生きている。だから君もだ。暑い。なんだか体が暑いわ、のび太さん。ちょっと、きらびやかな、建物に。静香ちゃん？それは僕の顔を見たから言ってるのかい？困るな、のび太くん。いきなり走り出したりして。出来すぎさん？やっぱりお前らグルか？違うんだ、静香ちゃん。これには事情があるんだ。話を聞いてくれ。黙れ。私はあんたなんかの指図は受けない。わーお。この裏切り者。こいつも春男と同じか。こんなものまで出すなんて、配当業務にほど追い詰められているようだな。のび太くん、せめてものなすだけだ。さっさと楽にしてやろう。のび太くん？やだ。僕にはできない。本当に何か手はないのか。静香ちゃんを助けると、あれだ。散々手に入れた、なんか、対ウイルス用のなんとかじゃないの？できすぎ！抗ウイルス剤のデトライト、アンブルシューターでありったけ打ち込めば効果はあるかもしれない。ショックで死ぬ危険は高いが、手立てがあるとすればそれだけだ。できすぎ！お前！仲間と脱出したいんだろ。これで一つ貸しだ。まあこちらとしても、病例実験として試す価値はあるからね。ありがとう。できすぎいいやつなんだな、今回は。まずアンブルシューターを探すんだ。あと、抗ウイルス剤もドーム内から集められるだけ集めるんだ。わかった。マジか。うわぁ、火を使うのね。いにゃーん。ここに落ちてんのかよ、見つかるわけないじゃん。ああ、静香ちゃん、僕を殺してくれ。ダメージを食らいすぎたんだ、僕は。くそ。あー、探索にダメージ食らいすぎた。って、使った。危ねえ。うわ、いるじゃないですか。ちょっとやめてください。やめてください。お願いします。やめてください。ね。いって。こいつの対処法は分かった。P90 で、こうだ。いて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 、全然違う。よし。で、こいつが出てきたら、先行手榴弾。よーし。OK。じゃあ、あいつはちょっとめんどくさいんですけど、ピンポイントショットで倒しましょうか。あ、もったいな。よーし。OK。これで、奥が、これで奥が探索できるね。めっちゃ噛むんだけど。めっちゃいいんじゃん。めっちゃいいんじゃん。アンプルシューター来た。アンプルシューター、よし、これで静香ちゃんを元に戻すことができるな。行くぞ。静香ちゃん待っててね。僕が元の姿に戻してみせるからね。来た。行くぞ静香ちゃん。くれ。痛いよ。打つのめっちゃ遅い。これ一回打ったらめっちゃなんか時間がある。いって、いや、強すぎる。ちょっと静香ちゃん強すぎるよ。こうだ。待って、炎消えないの？待って、あっち。ちょ、静香ちゃん強すぎ。うわ、ちょっとね、打った後ね、硬直があるんですよ。そのせいでね、避けれない。よし、来た。結構食らっちゃったな。あごめんなさい、うるさかったね。ちょっと音量下げとくわ。静香ちゃん。あ、のび太さん、私どうなって。裸じゃない、裸じゃないね。今静香ちゃん裸じゃない。何も言わないでいい。僕はここにいる。ここにいるから。何のあれだ、できすぎ。お姫様救出おめでとう。と言いたいところだけど、これも仕事でね。静香くん、
まだ何をしてでもパパの仇を討つつもりかい？アンブレラは許せないわ。でも、するよりは今生きていたい。のび太さんと一緒に。しずかちゃん。しばらく二人きりにしてやるよ。再会を喜び合うといい。うわぁ、できすぎ、いい男すぎんよ、お前。まあ、悪い奴の組織ではいるんだけどね。しずかちゃん。のび太さん。のび太さん？しずかちゃん。その、できれば服を着ないでほしいな。うん。一生着ないでほしいな。うん。え、あ、のび太さんのエッチ！やれやれだね。最高だな。しずかちゃん服なんか持ってんのっていうか。やったやったやった。とりあえず、アンプルシューター何発ぐらい残ってんだろう。今後も使うのかな、デイライト。まだ13発もあるけど。これデイライトなくなったらどうすんだろうね。ということで、やかったね。セーブしたいけど、先進むか。うん、セーブ場所あるね。ここだ。この先に背徳表がいる。頑丈な扉だ。開ける方法は？ない。ないの？っておいそんな突っ込みするけど、のび太って。ここは完全に独立しているんだ。背徳表しか出入りできない。当然この中を見た者もいない。トラちゃんって一体？そう。異常な秘密主義だ。暴きたくなるのが人情だろ。だけど、どうやって入るんだ？この建物の上の階にある電波塔の頂上に、強力な爆薬を置いてある。あまり見回りが来ないところだから、この時のためにコツコツ隠しておいたんだ。相変わらず準備のいいことね。いいな。ありがとう。そこの階段から電波塔を登ってくれ。なるほど。ということで、今回はこの辺で終わりたいと思います。ということでね、結構体力を消費してしまったんですけれども、あれ？アイテム欄開けない。なんで？なんで？なんで？アイテム欄開けないけど。どうして？アイテム欄が開けない？どういうことだ？ということで、今回はこの辺で終わりたいと思います。ついにドラえもんに近づいてきました。ここからどうなるのか。そろそろ、エンドも近いんじゃないでしょうか。ということで、また次回も見ていただけたら嬉しいです。バイバイ！